ウェコムンドに潜入したイチゴ、ウリン、サドの3人は後を追ってきた朽木ルキア、アバライレンジと合流し、アランカルの少女メルの案内でラスノーチェスに到着した。壁を破ってラスノーチェス内部へ突入した一行、その前には5つに分かれた道が続いていた。再会を誓い合い、彼らは別々の道を進む。だがその行く手には特に強力な10人のアランカル、エスパーダが待ち受けていた。行くぞ。この冷圧の重さはさすがアランカルの本拠地ということか。だがどれだけ敵がいようと関係ない。今は僕の力を見せつけるだけだ。以前に伝えろ、クインシーが来たと。真にお前が恐れるべきは死神じゃないクインシーだとな。レコムンドは待機中の霊視濃度が濃い。コツさえつかめば僕はここでの戦いの方が現世やソウルソサエティより力を発揮できそうだ。抜けてみろ。What?
随分な数だな。個々の力がどの程度かはわからないが。ちぃ、次から次へと、こいつらキリがねえぜ。モンスター、随分なやられようじゃないか。羽払いレンジ、てめえ石だ。さあアランカルども、ここからは僕が相手だ。すんな、まだやれんだろてめえな。当然さ、誰に物を言ってるんだ。信用してやるぜ。下手打つんじゃねえぞ。終わりだ。片付けしまえよ、リシタ。分かってるさ、君に言われなくても。